じゃあ飾り付けします。ちょっとハロウィン仕様になったかな。こういうなんだろう、入れ物みたいなのとかボールとかのやつは、バケツかとかは置いておくので、自由に遊んでる姿を撮影できたらいいな。まーちゃんもう入ってる。以上、ちょっとだけハロウィン仕様にしてみた感じです。ふくちゃんも来た。気になるの。不思議だね。楽しみだね。